今回はですね、デノの UCD-F88 のトレイ開閉不良を直していくんですけど、これ以前、オフハウスですね、ジャンクでトレイ開閉不良のものを購入して一度メンテナンスしたんですけど、最近また、ちょっと調子が悪くなってきたんで、また再メンテしていこうと思います。もうオープンって状態でも、もう出てこないですね。こうやって引っ張ってれば出てくるかな。ちょっとやっぱ出てこないですね。どうなっちゃったかな。確か前回分解した時ベルト交換しなかったんですよ。ちょっとベルトがすぐにアクセスできないんで、これ一回外さないと確か出てこなかったと思うんですよね。でも前回外したっけな、ちょっと覚えてないんですよね。動画見直せばいいだけなんですけど。ベルトはですね、ここですね。もっと分解すればもっとアクセスしやすいんですけど、でもこのままでも交換できそうなんで、この状態で交換しちゃいます。ちょっと外すシーン取れてなかったんですけど、ここからちょっとピンセットで引っ張れば、ここから外れるんで。これと同じサイズにですね、40、これ幅40で多分つくとは思うんですけど、なんだろう、すっごい頭の悪いやり方してる気がしてる。
一応ゴムついたんで、これであとは一回組み立てて動作チェックしてみたいと思います。問題ないですね。ちゃんと開閉できますね。組み立てが終わったんで動作チェックしていきます。さっきも言ってたんですけど、開閉は問題ないですね。音出しの方も問題ないですね。最近ちょっとスピーカーばっかで聞いてたんで、たまにはヘッドホンで聞くのやっぱりいいですね。本日の動画は以上です。最後までご視聴ありがとうございました。